汗やば、暑い、汗やばい。扇風機つけさせて扇風機を、よいしょ。涼しい、涼しい、扇風機涼しい。ちょっとじゃあね、よいしょ。今日はクッションを掃除していきます。どうどうやった？こんな感じちょっとね、はい、まさかのここでエンディング。はい、ちょっとね、今日はゴム手袋めちゃくちゃ久々につけてみました。9月、このゴム手袋の中汗だくです。ちょっと取るうわ見えへんよね。すごい汗かいてんのよ。あとクーラーつけてないからもう
前髪がもう汗だくでございます。はい、汗でもベタベタですね。はい、まあいい汗かいたということでいいでしょう。はい、ちょっとゴム手袋。暑かったけどね、もう今体中汗だくだけど、普段ね、運動不足で汗をかくこともねあんまりないので、いい汗をかかせていただけたのかなと、前向きに受け取って、いい掃除タイムでしたね。はい、ということで今日の動画はいかがだったでしょうか。はい、頑張って今日もお掃除してみました。この後掃除機をしまうところだけエンディングで撮ろうかね。撮とこう。よし撮ります。お疲れちゃん。今日も皆さんお疲れちゃんです。よいしょ。掃除機も頑張った。よいしょ。すいません、もう一つお伝えしたいことがありました。前回の動画にコメントをいただいた皆さん、本当にありがとうございました。いや、めちゃくちゃ面白かったです。皆さんのコメントが本当になんか読み応えがあるというか普通にも私はニヤニヤしながら読んでしまいましたね。なんかちょっと突っ込みながら読んだりもして、めちゃくちゃ楽しい時間になりました。本当にコメントいただいた皆さんありがとうございます。めちゃくちゃ嬉しかったです。で、いろんなねリクエストをいただいて、できそうだな、撮ってみようかなと思うものはね、またこれからゆっくりと撮っていけたらなとも思いますし、あとですね、プレゼンテーションもめちゃくちゃ面白かったですね。ね、なるほどって思いました。それはそうやって教えてもらったらわかるっていうね、私の中になかった概念が入ってくるような感じがあって、本当に教えてくださった皆さん、そしてコメントをくださった皆さん、本当にありがとうございました。普通に楽しかったです、読んでて。ありがとうございました。ではまたこれからゆっくりね動画上げていけたらいいなと思っておりますので、ちょっと気まぐれにはなるかもしれませんが、見ていただけたらなと思います。ではありがとうございました。バイバーイ。